道を開けよ。長が敵に。喋るな。傷が深い。先に陣に戻れ。先ほどは失礼した。義勇兵か。ならば今よりその勇気を拙者に重ぬか。拙者は公孫さん殿の兵を預かる趙雲、あざ名は紫龍と申す。この鉱山は黄巾殿に占拠された。腕に覚えは一人では心もとなかった。敵情を探りに出た戦友が全体が焦土となってしまう。この先、黄巾どもがたむろしておる。多勢に無勢、奴らの強をつける手立てはないものか。ここらを抑えるには、あの兵を退けなければ。心強い。かかるぞ。見事な戦いぶりを。Thank you.
には引くことも策だな。ここは我らで迎え撃つぞ。今までの敵とは一味違うようだ。油断いたすな。よく戦ったな、友よ。貴公の戦いぶり、実に見事だった。これほどの強者が無名でいたとは、今まさに天に昇らんとする竜を見た思いよ。功を競い合った友は、別れ際に笑顔を残し戦場に散った。守るべきもののため、拙者はどこへ向かうべきか。竜のごとき強者よ、貴公は道を示してくれた。この超死竜、乱世を貫く宗師たらん。たとえ百万の軍勢が押し寄せようと、麒麟のごとく太平への道を切り開かん。
行こう。この山を奪還し、友の無念に報いるぞ。あのような手合いが混じっておるとは、この先ますます厳しくなるだろう。引き締めてまいるぞ。おや、初めて見る顔だね。どっから来たんだい。ま、いいや、血も涙もないこのご時世、獲物の良し悪しが生死を分ける。違うかい。おっと失礼、あたいはシュカ、旅の鍛冶師でね、一流目指して腕に磨きをかけてるって寸法さ。あたいの仕事を見ていきなって、損はさせないよ。廃れた管理の居所、今や黄金の目白だったぜ。まるでこの国そのものだ。Yeah!
は従前、ここからは攻勢に出るぞ。この胸騒ぎ、気候も薄々感じておる。元凶は近い。くせ者ども、ここが形状と知ってのことか。天中宗の女ともども、餌食となるがいい。さあ早く安全な場所へ。また一歩近づけたか。助かった。ありがとう。命拾いしたな。しかし礼を言うならこっちにだ。私の名は高尚。黄金のことを調べているの。その玉、拙者は一度戻らねばならん。黄金の本拠高層の砦に向かうといい。貴公のような猛者が加われば官軍も勢いづこう。はっ、私も連れて行ってくれない？